カルガ駅12時30分9番ですが、その後の普通列車カルガ駅13時ちょうど9番です。13時ちょうどのカルガ駅は終点カルガで三好駅に連絡しております。亀線亀駅は12時26分4番のようです。新幹線ご利用のお客様は階段を上がって新幹線乗り場へお越しください。ご乗車ありがとうございました。広島です。お出口は左側1番乗り場に進みます。お忘れ物ないようお気をつけください。開くドアにお気をつけください。今日も JR 西日本ご利用くださいましてありがとうございます。